社会がむしろ認めてくれないことを魂はやろうとしているかもしれません。例えば、今皆さんは所有という概念にすごく縛られています。それはより多くのものを獲得して、社会的に優位な立場に立った方が世の中では認められるし、そして自分自身生きやすくもなりますよね。だけれど、魂は捨てなさいということもたくさんあります。私も何度も全てを捨てなさいと言われました。その時にはとても苦しかったです。なぜなら、社会的には大きな責任を放棄することにもなるからなんですよね。かつてこれは2011年ですね。本当は魂の声を聞き始めたのは2010年でした。もうあなたは何もかも捨てて、ここから一旦出なさい。そんな風に言われたんです。で、ここというのは日本という国です。でも大人ですから、何もかも捨てることなんてそんなに簡単ではないです。家財道具一切、家族も人間関係も社会的な立場も職業も何もかもです。私はかなり時間をかけてそれを達成しました。実際には何もかもを捨ててアメリカに行きました。でもそれにはすごく勇気がいりましたし、勇気だけではなくて待っていたのは大きな試練です。その当時、アセンションの超仕組みという本が出たばかりでした。日本国中あちこちで講演会に呼ばれて、セッションもたくさん入っていました。私は私の意見を聞きたいと思ってくださっている一人一人の方を本当に大切に思っていましたし、そんな方とお目にかかれることをすごく楽しみにもしていましたけれども、私の魂はその場ではそれを望んでいませんでした。ですから、すべての約束をぶっちぎって、すべてをキャンセルして、アメリカに戻って、そして日本にいらっしゃるその予約をしてくださった方たちには全部返金をして、謝って、そんなことをしたわけですけれど、これはね、ブッダも経験し、そして皆さんがご存知のダライラマも経験したことです。ブッダは一国一城の主となる立場でした。あの人はシャキャ族の王子ですから。ですけれども、王子という立場を捨てて修行の道に入ったんですね。その当時まだこのゴータマ・シッタルタという王子の息子は0歳でしたよ。その女房子供を捨てて彼は修行の道に入りました。それは女房子供を守るためではなくて、彼の魂はその後数千人もの各社を出すためにデザインされた魂だったからです。そして今まだご存命のダライラマ14世、この人も同じです。彼はやはりチベットの王様です。チベットの国民を守る責任や彼らを幸せにする責任を担っているはずです。社会的には。でもそれをすべて放棄したかのように、たった一人でインドに亡命しました。魂の計画は人それぞれです。必ずしも社会でこれが良しとされることを望んではくれないんです。ですから魂に従って生きるということは必ずしも楽ではありません。ですけれど、その通りに生きていれば必ずいつか理解をするし、なぜ自分の魂がそれを要求してきたのか、なぜ自分の魂がそれを乗り越えることによってこの力をつけさせようとしたのか、すべてのことはやってみないとわからないんです。ですから魂の意志に従って生きるには皆さんにとってちょっと勇気が必要かもしれませんけれど、やって損はありません。特に今は魚座時代ではありません。社会的にも大きく価値観が変わっていく時期ですから、今までよりは少し勇気はいらない。そんな場合もあるかもしれないですよね。それにしても、皆さん自身がまだまだ社会的な概念に縛られて不自由ですから、魂の計画は何だろう、私の魂の使命は何だろうと思っていても、それに素直に同意できる皆さんではないかもしれないんですね。
心を自由に解き放つことは言うは易しですけれど、そんなに簡単じゃないです。でも一つ一つ丁寧に自分の可能性を抑制してしまっているのは一体何なんだろう。この考え方は本当に自分にとってふさわしいのか。これから一人一人が自分のことを自由にしていくためにチェックしてみる必要があるんじゃないでしょうか。さっき所有の話をしましたけれども、責任も所有です。所有しているものに対する責任ですから。そして家族性も所有です。婚姻も所有です。これらが本当に有効なんでしょうか。結婚してしまったがために夫は妻を食べさせなければならない。着せなければならない。そんな風に思って責任を感じて、いやいや一緒にいるご夫婦をたくさん見かけます。妻もそうです。結婚して子供を産んでしまったから、この大切な子供たちを養ってもらうために、いやでもこの夫と一緒にいなければならない。そんな風に思っている奥さんたちもたくさん見かけます。この婚姻という制度がこのままでいいんでしょうか。私たちにはもっともっと飛躍的な冒険をする権利も、探求をする権利もあるんです。むしろ魂はそれを望んでいるんです。そしてその冒険や探求のためなら、魂はいくらでも力を貸してくれるんです。そして私たちが奇跡だと思っていることをたくさん与えてくれるはずなんです。ですから、いやいやいるパートナーシップは、決して霊的な意味では正しい道を歩んでいるとは言えないでしょう。責任は一体何のためにあるんでしょう。社会に対して責任を担ったからといって、世界のすべての人たちが幸せになるんでしょうか。そんなことはないと思います。私たちは自分自身の霊的な部分に対して、自分の魂に対して、自分のスピリットに対して責任を持つべきですよね。それは死んだ後もずっと続きます。ですけど、社会に対する責任は死んだ後はもうついてきません。何を優先すべきか、ここら辺で一人一人が確認してみるのがいいタイミングかもしれません。